酒稚魚を捕食している魚は時々こんな行動をとる。もう一度。ピックアップ寸前の表層のフライに反応する。普通にキャストしてリトリーブしてもあまり反応しない。推測だが、サケチギをたくさん食べていて、それほどお腹は減っていない。停滞している場所の近くを通過するものにのみ、反応してる感じ。定番手のシングルハンドの方がこういう魚は釣りやすいのだが、15フィートのロッドだと大変でした。インターのラインだとフライが沈みすぎるので、久しぶりにフローティングライン使いました。ご視聴ありがとうございました。